Good afternoon, dear audience. This is Himalchuli Gurung, Program Specialist for Culture from UNESCO Beijing Office, welcoming you all to this webinar on the 2005 Convention on the Protection and Promotion of the Diversity of Cultural Expressions. Mm-hmm. I'll be moderating today's webinar alongside Ms. Hiroko Tsuboi-Friedman, who's an expert facility member of the 2005 Convention. 皆様こんにちは。本日は文化的表現の多様性の保護及び促進に関する条約、2005年条約のウェビナーにお越しいただきまして誠にありがとうございます。本日のウェビナーは国際連合教育科学文化機関ユネスコ北京事務所文化プログラム担当専門官のヒマルチュリ・グルムとユネスコ2005年条約エクスパートファシリティメンバーの私坪井博子がモデレーターを務めます。どうぞよろしくお願いいたします。 Dear friends, dear audience, first and foremost, please allow me to welcome Professor Shahbaz Khan, Director of UNESCO Beijing Office and UNESCO Representative to China, Democratic People's Republic of Korea, Japan, Mongolia and Republic of Korea to give us his welcome remarks.Professor Khan, the floor is yours. Thank you very much, dear Maxwell. Translate first, okay, please. Excuse me, then Dr. Khan. まず最初にユネスコを代表いたしまして、中国、朝鮮民主主義人民共和国、日本、モンゴル、韓国を管轄いたしますユネスコ北京事務所長、シャバス・カンより歓迎のご挨拶を申し上げます。カン所長、どうぞお願いいたします。Dr. Khan, the floor is yours. Thank you.Thank you very much, Ms. Himachuli and Ms. Hiroko, for moderating this session. And we are so happy to be together. Distinguished guests, ladies and gentlemen, dear friends, on behalf of UNESCO, it's my great pleasure to speak to you at this webinar on the UNESCO 2005 Convention on the Protection and Promotion of the Diversity of Cultural Expressions.I would like to express my sincere gratitude to all of you who are present today, and I'm very pleased to introduce our four prominent experts guests today. Number one, Dr. Koshiro Matsuura, our former Director General of UNESCO from 1999 to 2009, who will be giving a keynote address today. And then we have with us Mr. Wataru.Awamoto, the Director General of UNESCO Category 2 Center, known as the International Research Center for Intangible Cultural Heritage in the Asia-Pacific region. And then our dear Ms. Hiroko Tsuboi-Friedman, the Expert Facility Member of the UNESCO 2005 Convention, who is the moderator of this webinar with Ms. Himachuli.And also our dear colleagues from UNESCO headquarters, Ms. Riko Yoshida, head of the programs and stakeholders outreach unit under the 2005 Convention Secretariat, who will be presenting the toolkit later today. 皆様、本日はお集まりいただきまして誠にありがとうございます。国際連合教育科学文化機関 UNESCO を代表いたしましてご挨拶申し上げます。本日はこのウェビナーにて文化的表現の多様性の保護及び促進に関する条約、ユネスコの2005年条約と短縮して申し上げておりますけれども、こちらについてお話しできることを大変嬉しく思っております。本日お集まりの皆様に心からの感謝の意を表しますとともに、4名のゲスト、そして専門家をご紹介いたします。まず本日基調講演をいただきますのは1999年から2009年にユネスコ事務局長をお務めになられました松浦浩一郎様。次にユネスコカテゴリー中センターでもあります独立行政法人国立文化財機構アジア太平洋無形文化遺産研究センター所長でいらっしゃいます岩本渉様。次に本日のウェビナーのモデレーターも務めるのが私、ユネスコ文化的表現の多様性の保護及び促進に関する条約、2005年条約のエキスパートファシリティのメンバーの一員でございます、坪井でございます。
そしてユネスコヘッドクォーター本部の同僚であり、また2005年条約事務局のプログラムステークホルダーアウトリーチユニット長の吉田玲子さんより、本日のウェブナープログラムに後半の方に条約に関するツールキット、インフォメーションキットの方の紹介を差し上げます。Dr. Khan, please. Thank you very much. So UNESCO, as you know, over the years has adopted a number of international standard setting instruments to protect and to promote diverse and dynamic cultural and creative industries, as we say, CCIs.The adoption of the 2005 Convention for the Protection and Promotion of the Diversity of Cultural Expressions was a milestone in international cultural policy. UNESCO は長年にわたりまして、多様でダイナミックな文化、クリエイティブ産業、Cultural and Creative Industries、短くいたしまして CCI というふうによく使われておりますけれども、こちらを保護そして促進するために多くの国際的な基準設定そして枠組みというものを採択してきました。2005年に採択されました文化的表現の多様性の保護及び促進に関する条約は、国際的な文化政策の枠組みにおいても非常に画期的な出来事でした。 Please. Through this historic agreementThe global community has firmly recognized the dual nature, both cultural and economic, of contemporary cultural expressions produced by artists and cultural professionals. Shaping the design and implementation of policies and measures that support the creation, production, distribution of, and access to cultural goods and services.The 2005 Convention is at the heart of the creative economy. この歴史的な合意によりまして、国際社会はアーティストや文化の専門家によって生み出される現代のすなわちコンテンポラリーの、文化的表現が文化的そして経済的という二重の性質を持つことを正式に認識いたしました。文化的産品やサービスの創造、生産、流通そしてそれらへのアクセスを支援する政策や措置の設計と実施を形成する2005年条約は、クリエイティブエコノミー、クリエイティブ経済、その創造的経済というものの中核をなすものです。 The cultural and creative industries are among the fastest growing sectors in the world. They have become essential for inclusive economic growthReducing inequalities and achieving the goals set out in 2030 Sustainable Development Agenda. Creative industries linked to design, film, gastronomy, literature, media arts, music, crafts, and folk arts engage more people aged between 15 to 29 than any other industry.この文化クリエイティブ産業 CCI というのは、世界で最も急速に成長している産業の一つです。文化クリエイティブ産業は、包括的な経済成長、不平等の是正、持続可能な開発アジェンダ、アジェンダ2030ですね、で挙げられた目標の設定、そしてから達成に不可欠なものとなっています。デザイン、映画、食、文学、メディアアート、音楽、工芸、そして民族芸術などにつながるクリエイティブ産業は、他のどの産業よりも多くの15歳から29歳までという若者層が関与する重要な産業でもあります。Please. However, the COVID-19 pandemic has exposed pre-existing vulnerabilities within the creative economy, including the status of the artist, mobility,and market access, copyright infringement, artistic freedom, instrumentalization of arts and culture, and gender equality. There's also a particularly urgent need for policy revisions to address the ongoing digital transition and transformation of creative products. As creative transactions increasingly shift online,Adapting to the digital revolution is a prerequisite for a flourishing creative economy of the 21st century. しかしながら、コロナの感染症の流行により、
アーティストの地位、流動性と市場のアクセス、著作権の侵害、芸術的自由、芸術文化の道具化、ジェンダーの平等など、クリエイティブ経済に内在していた脆弱性、弱さが表出いたしました。そしてまた、現在進行中のデジタルへの移行と創造的な製品のクリエイティブな製品の変化に対応するために、政策の見直しが特に急がれています。クリエイティブな取引のオンライン化が進む中で、デジタル革命への対応は21世紀のクリエイティブ経済を反映させるための必須の条件となっています。The pandemic has further accelerated the digitalization of cultural content. Japan has been at the forefront of the digital hardware revolution and is striving to become a cultural superpower. Elements of Japanese art and culture have long been widely admired by young people in both Asia and the West. Creative industries are an important part of the Japanese economy.And as a result, the government is highly involved in the process of marketing these overseas. このパンデミックは文化的コンテンツのデジタル化をさらに加速させました。日本はデジタルハードウェアの革命の先頭に立っていて、文化大国を目指す努力を継続する中で、日本の芸術や文化の要素は長きにわたりアジアと西洋の両方の若者に広く称賛されてきました。クリエイティブ産業は日本経済の重要な一部であり、政府はそれらを海外に売り出すプロセスに大きく関与していると言えます。The year 2021 has been declared the International Year of Creative Economy for Sustainable Development by the United Nations.To celebrate this year, UNESCO plans to highlight the economic and social contributions of the creative industries to the global economy and sustainable development. It presents a new momentum to raise awareness about the importance of investing in creativity, especially in developing countries and countries with economies in transition. In this context, UNESCO invites member states to consider the following.Number one, reviewing the status of artists and cultural professionals. Number two, providing an enabling environment towards sustainable growth patterns. And number three, very importantly, adapting cultural policies to the challenges and opportunities of the digital transformation.この2021年は国連が定めた持続可能な開発のためのクリエイティブ経済の国際年です。この年を記念いたしまして、ユネスコは世界の経済と持続可能な開発に対するクリエイティブ産業の経済的、社会的貢献を強調する計画でいます。この年は特に発展途上国や経済の移行期にある国において創造性、クリエイティビティに投資することの重要性に対する認識を高めるため新たな機運となると考えております。そのような背景からユネスコは加盟国に対して以下を検討するようにというか求めています。3つございまして、1つ目がアーティストと文化の専門家の地位の見直し、2つ目が持続可能な成長パターンのための環境の提供、そして3つ目が大変重要になりますけれども、文化政策をデジタルトランスフォーメーションの課題とその機運、機会に適応させることになります。 This webinar is a wonderful opportunity for learning and information sharing on the global trend, impact and innovative activitiesconcerning the UNESCO 2005 Convention. It would be even more helpful to see how this global perspective could be adapted to the national context in Japan. 本日のウェビナーでは、UNESCO 2005年条約に関する世界的な動向、影響、革新的な活動について学び、情報を共有する良い機会となるでしょう。このグローバルな視点を日本の国内の事情にどのように適用させることが可能なのかという点に関しても参考になるという考えております。I, together with my cultural colleagues here at the Beijing office, warmly extend our thanks again
to our dear Director General, Dr. Matsura, who has done a wonderful job, to all of us and making culture at the heart of UNESCO, Mr. Iwamoto, Ms. Subui Friedman, and Ms. Yoshida. Thank you to all of you and to all our audience for being here with us today. We are looking forward to this fruitful discussion and how can we serve you even better. Thank you very much. Have a wonderful webinar. 本日お集まりくださいました皆様、そしてユネスコの元事務局長として素晴らしい功績を残してくださいました松浦様、そして岩本様、坪井様、そして吉田様とともに、ユネスコ北京事務所文化担当一同、担当職員一同とともに改めて感謝申し上げますとともに、こちらの、このウェビナーが実りのあるものになることを記念して私の開会の挨拶とさせていただきます。本日はお集まりいたしましてありがとうございます。 Thank you very much Professor Khan for your welcoming remarks and highlighting the importance of the culture and creative economy for sustainable developmentAs mentioned by Professor Khan, the year 2021 has been declared the International Year of Creative Economy for Sustainable Development by the United Nations, and this particular webinar is being organized to celebrate this international year. 菅社長、歓迎のご挨拶と持続可能な開発における文化と創造的クリエイティブ経済の重要性を強調していただきましてありがとうございます。菅教授がおっしゃったように、国連は2021年を持続可能な開発のためのクリエイティブ経済、創造的経済の国際年と定めておりまして、今回のこのウェビナーはその国際年を記念して企画、運営、実施するものでございます。So now, ladies and gentlemen, dear audience, I have the pleasure and honor to invite Dr. Koichiro Matsura,the 8th Director General of UNESCO, who served his term from 1999 to 2009, to deliver his keynote address on the UNESCO 2005 Convention for the Protection and Promotion of the Diversity of Cultural Expressions. Dr. Matsura, the floor is yours, sir. Please. Just 少し。はい、ありがとうございます。本日は1999年から2009年にユネスコ第8代の事務局長としてお務めになられました松浦浩一郎様をお招きいたしまして、文化的表現の多様性の保護及び促進に関する条約、短くいたしまして2005年条約についてご講演をいただきます。松浦様どうぞよろしくお願いいたします。日本語でこちらの方はお願いいたします、はい。こうやって昔ですね、ご一緒に仕事をした方々と2005年条約についてお話しできるの大変嬉しく思います。今、菅首相からも非常に立派な、ねご紹介がございましたように、2005年条約はグローバルに見て、世界的に見て、非常にですね、重要な条約、特に、菅首相が強調されています。Excuse me, Dr. Matsura san, maybe you can bring the mic closer to you, please. Oh, I see.Just, I need help from my assistant. Hi. Can Hirokotsube? Now it's much better. Yeah. Okay, then that. Maybe closer to the microphone. Thank you. Arigato. So, じゃあ続けてよろしいですか？大丈夫ですか？はい。じゃあ続けさせて、ください。それでは2005年条約にも焦点を絞ってですね、お話しさせていただきますが、皆様ご承知のようにこう、まあ、加盟国はどんどん増えておりますが、残念ながらこの日本がまだ批准しておりません。私 も日本に帰りまして11年になりますので、まあ、機会あるごとにですね、日本はこの2005年条約の、採択されるときには賛成投票しておりますので、当時においてこの十分その重要性を認識してたと思うに分からず、まだ批准していないものですから、早く批准すべきであるということを申し上げております。これは英語に訳していただく必要ございますか？それとも日本語で続けてよろしいんですか？はい、日本語で続けていただいて大丈夫です。ありがとうございます。はい。したがってですね、で私は、まあ、日本がですね、
ユネスコのこの文化関係で採択された重要な条約、特に私の時に一番最初に採択しました水中文化遺産条約もまた入手しておりません。ですから文化関係の条約で、この2つ、まあ、批准してないので、この2つをぜひ早く批准してほしいと思って、で、残念ながら日本はですね、この条約の批准の手続きが非常に大変です。1つの条約を批准するにですね、いろんなこの事務的な手順もあるし、さらにはこの政治的な問題も絡んでくるということもあって、日本はですね、条約の批准が残念ながら国際的に見て、遅いんです。ですから私がユネスコの事務局長になった時も、遡って言えば1954年のハーグ条約、武力紛争からですね、文化財を守るというユネスコにとって、最初にこの文化財を保護する、という見地から作った条約も批准しておりませんでした。それから1970年のですね、文化財の不法取引禁止条約、これも批准していなかったです。まあ、さらには世界遺産条約、1972年の世界遺産条約は、裁判批准してたんですが、それも、総会で採択されて、20年かかりました。1992年にですね、これは私まだ外務省に席を置いていまして、直接は関係しておりませんで、ちょっと遠くから見てた程度ですけども、なかなか日本はその条約批准というのは手続きが大変なものですから、この条約をこの批准なければ批准しない、したらに言えばこの条約を批准することによってどういう具体的なメリットが日本、さらには日本国民にあるかということをですね、日本側で認識しなければいけないでいうことがですね、あります。ですから今は、まあ、日本は世界遺産条約はですね、日本でもユネスコの条約の中で一番、人気があり、もう私も帰ってきて11年、いろんな日本の各地からですね、今世界遺産は日本23でありますけど、候補を持っているところから招かれて、どうしたら自分のところのこの文化遺産が世界遺産条約にできるかということをですね、いろいろ助言を求められている。私の記憶ではですね、やはりそれでも今はそうですけれども、1980年代の終わりから90年代にかけて、国会でこの国会議員が日本政府に対してこの条約早く批准しなさいと、こんだけ日本の各地で今みんなが関心を持ってますからという質問が国会で出て、初めて日本政府が動き出したということがあるんですね。ところが、まあ2005年条約は、これはもう先ほど菅所長が説明された通りに、私は非常にこれは重要な条約だと思っています。それから皆さん方が今回お作りになられたこの、創造法への投資、これ非常によくできた条約で、この2005年条約のメリットを、ね、非常に的確に書いていらっしゃいます。これは世界的に重要であるのみならず、日本にとっても重要な条約。ところが今日本で残念ながらですね、この条約の具体的なメリットをしっかり認識して、これを早く批准すべきであるということをですね、提唱される方がほとんどいないです。まあ、私はまあいろんな機会に言ってますけども、もっとこの学者の方、一般の方々、いろんな、さらには政治家がそういうことを言ってほしいんですけども、大げさに言えばゼロなんですね。ですから今日はなんでそれがゼロなのか、さらに言えばそういう事態はどうやって改善していくかということをですね、ぜひお話ししたいと思うんですね。それを繰り返しになりますけども、2005年条約の重要性は、この創造性への投資とこの資料にもよくできてますし、先ほどの菅所長の話、すみません松浦様ごめんなさい、ちょっとお声が今遠くなっていて聞こえにくいという、ちょっとこれは大丈夫ですか、今皆様聞こえますでしょうか。ちょっとあれですね、大丈夫です。ちょっと今一緒にやってみます。すみません、これもう少しパソコンを近づけた方がいいのかな。これ近づけますか。そうですね、マイクの方に少し、はい、寄せていただきまして。じゃあこれで大丈夫ですか。前よろしいですか。前よろしく聞こえますか。大丈夫ですか。よろしいでしょうか。 Can you hear, can you hear him okay? Is it better? 大丈夫ですか。はい、それでは続けさせていただきます。Now it's better.
はいはい、ありがとうございます、はい、ありがとうございます、はい、で今の続けをさせていただきますと、この条約がですね、このグローバルにどれだけ重要だかということをもちろん第一点として、これをしっかり説明することが重要ですけど、もう一つは、日本にとって、さらに日本国民にとってどういうプラスをもたらすのかということをですね、しっかり説明できなければいけないと思うんですね。この裏返しの面ですけども、ネガティブなことはですね、これはもう幸いにしてないので、そういうことを言う人はいないことはないんですが、というのはこのご承知のように1990年代にグローバル化が経済金融貿易を中心に進められて、それまで物の貿易の自由化を推進した GATT がこのサービスの貿易の自由化を推進することになって、国際的な協力を作って、まあ、今の WTO になって、そのサービス貿易の自由化は日本は両方なしに受託しているわけで、その法的な問題として当時アメリカが提起していたこの条約は、2005年条約はサービス貿易の自由化規約に反するという主張もアメリカは当時したわけですけども、それは日本としては法的にですね、賛成できないと、そこはもうしっかり日本は分かってるんですが、まあ、ただ日本の学者の中にはまだ問題点として指摘する人もいますけども、それは非常にも限られたので、そこはもうしっかり踏み切っているので、このネガティブな面はですね、私はもうないと思ってるんですが、このポジティブな面ですね、それがの後で岩本所長からご説明あると思いますが、2003年に採択した無形文化遺産条約、これは私が、まあ、事務局長として非常に推進したんですけど、日本はですね、このメリットをすぐ認めて、世界遺産条約はまあ20年かかったんですけども、この無形文化遺産条約も採択直後にも、もう国会にかけてこの日本を批准して、まあ、3番目にの国として参加したんですね。世界遺産条約はもう124番目なんですけどね。なぜかというと、日本はまあ無形文化遺産、これ具体的に言えばご承知のように、この文学、能楽、歌舞伎をはじめとして、無形文化遺産が日本の文化遺産の中で非常に重要を占めて、そしてそういうものをですね、世界的なレベルで、この世界遺産と不動産の文化遺産と同じように、代表的なですね、無形文化遺産として認定してリストに載せるというメリットがあって、そういうメリットをですね、日本の各地で、まあ、地方自治体あるいは各地の人々が認めて、これは日本を早く批准すべきであるということを、もう条約交渉の段階からそういう声が上がってたので、日本政府ももう非常にこの例外的ですけど、もう直ちに批准して参加したわけですね。で、具体的なことは、まあ、後で岩本所長とのお話しているので深入りしませんけど、他方この2005年条約について言えば、非常にこれ立派な条約ですけども、具体的なメリットというのがですね、日本国民に、あるいは日本の有識者、あるいは学者に対してすらも十分説明しきれてない。だから日本の国内で条約を早く批准すべきであるという声がなかなか出てこないんですね。で、それをぜひですね、これを皆さんに考えていただき、で、私が一つだけ具体的なことを申し上げると、この条約は2005年に今採択されて、なんでこれは2001年に文化の多様性に関する世界宣言というのができて、これはその前の年の2000年のユネスコの文化大臣会議で提案があって、でユネスコの総会はご承知のように2年に1回ですから、まあ、1年がかりで事務的に準備して、この文化の多様性の世界宣言を作った。この文化の多様性の世界宣言はまさに、それまでユネスコはこの文化遺産の保全活用に力を入れて、代表的なのは世界遺産であり、まあ、それから後になりますけども無形文化遺産です。しかし、もう一つの柱は新しい文化を作るという、それによって文化の多様性を一層ですね、
リッチなものに豊富なものにしてする必要があるということを歌い上げているわけで、2005年条約はいわば2001年のですね、文化の多様性宣言を条約したものとも言えるんですが、しかしながら具体的にはやはり新しい文化を創造していくということにユネスコはもっと注意を払わなきゃいけないということを示しているわけですね。そういう意味で菅首相が強調されたこの、文化インダストリーの、ね、育成、非常に世界的に重要、特に途上国で重要であるって、まさにその通りで、これは実は日本においてもまさにその通りで、私も帰ってきて日本の各地をこの訪れてて感じましたので、その過去の祖先から引き継いだ文化遺産、有形無形のもですね、大事に保全し活用するのが重要ですけども、やっぱりそういうものをベースにして新しい文化を作っていくというのが重要なわけですね。実は皆さん方ご承知と思いますけども、この条約の採択に先駆けて、2004年にですね、創造都市ネットワークというのを作りました。これはユネスコの執行委員会の決議で作った2004年で総会ではないんですけども、この創造都市ネットワークというのは最初はですね、これヨーロッパのイニシアティブで、必ずしもこの世界的なですね、この関心を呼ばなかったことがあるんですけども、で日本もその最初は関心を呼ばなかったんですけども、この創造都市ネットワークというのは先ほど菅首相が言われた具体的な部分全部で7つありますけども、まさに新しい文化を作っていく的に重要な分野を、ほぼ、全部網羅して、これはいいというと、まあ、ちょっと1つか2つもう少し追加してもいいかもしれませんけども、いずれにしてもその、新しい文化を作っていく分野、まあ、具体的に言えばですね、その音楽とか映画とか食文化デザイン文学等々がその対象になっている。これは今世界的に非常にこの人気を博して246参加して、日本もですね9都市が参加して、これは非常に関心があるんで、私はですね完全にかねてからこの多様性条約とこの創造都市ネットワークをですね、もっとこの関連、今条約上もちろん言及ないんで条約を改正すべしということを申し上げているんじゃないんですけども、ユネスコとしてもですね、今この2つの組織をですね運用しているわけです。これをもう少しこの創造都市ネットワークというのは、世界の246、日本で9都市も参加して、さらに参加したい都市がいくつもあるので、これを結びつけるということをすることによって、この2005年条約をもっと一般の人が身近に感じるようにしなきゃいけないんじゃないかと、ということを今度私が日本に帰ってきて非常に感じているんです。ですから、これはぜひですね、北京事務所に入って、あるいは石原英子さんがいらっしゃるから、もしユネスコ本部でも検討されることをお勧めします。まあ、それ以外にももちろん、この2005年条約ですね、をですね、具体的なメリット、何か見つけてですね、それをベースに日本その他、まあ、まだ条約を移住してない国に移住してもらうように働けるということがですね、重要で、これこの紙に書いてあるように、このこういう文化インダストリーというのは、まあ、経済的にも非常に重要性をですね、まして、まあ、途上国でまさにそうですけど、途上国以外先進国においても日本においてもそうなんですね。やはり日本について申し上げれば、経済は残念ながら日本はこの、30年余りこんなに大きく、GDP も伸びないような状況になってますけど、文化に関してはですね、今国民の関心はこれはあくまでも一般なんです。日本高まってやっぱりこの地方に行って感じるんですけども、経済ではどうも限界があるから、やっぱり文化をしっかり推進しようという機運もあるんですね。ですからそういう機運がを促進するような形でですね、この条約を日本の国民にももっと、分かっていただく必要があるというふうに私は思います。そうすれば、先ほど申し上げても、日本はなかなかこう国際条約をですね、すぐ批准しませんけども、やはり政府としてもこれはやはり批准しなければいけないなと、
できれば早く批准して、国民の声に応えなければいけないんだと思うのですが、重要なことはこの条約を早く批准すべきであるという国民の声がこう出てくるように持っていくと。で、それ国民の声をどうしたら出させるかというと、やっぱり国民にこの条約を批准することによって、あるいは条約体制に参加することによって、こういう具体的なメリットが、ね、日本にも出てきますということが、ね、説明できるようにしなきゃいけない。そこが私はまあ一番のポイントだと。要するにこれは私が申し上げたことは、まだ条約を批准していない他の国々についても当てはまると思うんですね。でただここで申し上げたいのは、私にとってこの条約は非常に重要だけども、今ユネスコのこの10年で変えてみて、まあ、非常にこの政治的にですね、これは難しい条約だ。なぜかというとですね、私が事務局長として非常に今力を入れた一つは、アメリカをユネスコに復帰させるということであった。アメリカは今上司ね、1984年にユネスコをですね、脱退して、まあ、イギリスに働きかけて、その他の国も働きかけたけども、その他の国は脱退しませんでしたけど、イギリスはまあ同調して、脱退して、で私の前にユネスコで保守党政権から労働党政権に変わりましたが、労働政権は選挙運動の過程でもユネスコに屈するというのを掲げていたので、労働党政権になったら参加をしてくれたんですけど、アメリカは当時共和党政権 で、私としてはアメリカに、まあ、これは今日のテーマでないので深く申し上げませんけど、まあ、ようやくアメリカは2003年に復帰してくれた。そのアメリカが一番このユネスコに復帰して、しっかりユネスコの活動に参加しようという時に、このフランスがカナダを組んで2005年条約を提案して、アメリカは猛反対するわけですね。ですから私としては、ちょうど参加した直後のアメリカをちょっと窮地に押し込むと。で、現にまあ最終的に投票に押した時は、まあアメリカに説得されたイスラエルだけが、まあアメリカとイスラエルだけがもう反対し、この普通条約というのは全体を投票に付すんですが、この2005年条約に関してはもう一条ごとにですね、投票に付すという非常にも例外的なも対応して、まあ、その都度もアメリカを窮地に押し込むんですから、私自身はしかしこの条約大賛成なんで、この、まあ、裏ではいろいろアメリカともやりとりあるんですけども、もしかしたらアメリカも、この条約は、先ほど申し上げました、WTO の根幹をなすサービス貿易の自由化に、条約に反すると、これ反しないんですけど、反しないんで、というのはもう条約上、他の条約に伴う国際的な義務を要請すると明示してあるんで、反しないんですけども、ね、でこの条約には EU は留保してるんですから、この、まあ、法的には反しないけれども、まあ、EU といっても具体的にはフランスですけど、やはりこの文化の多様性を守るためには、このサービス貿易の自由化ということで、先ほど来の、新しい文化を作っていく分野を全面的に自由化するということでは、文化の多様性を損なうというのが、まあ、基本的に。それをベースにしているので、繰り返しになりますけども、アメリカがサービス武器の方というか、に反するとこういうテーマを掲げて反対して、ですから私としてはもう、今から考えても10年間のうちで一番この政治的にですね、非常に難しい立場に、ですから準局長として難しい立場に置かれた条約だった、まあ、しかし繰り返しますけど、私はこの条約を賛成して、それはアメリカにもしっかり、申し上げて、むしろアメリカの、この条約の趣旨を理解してくれ、努力したですけど、したつもりですけど、それは全く役に立ちませんでした。ただ、まあ、ご主人、アメリカは今、ユネスコ脱退して、まあ、今度、民主党政権だったです、アメリカの、その国際的な機関に対する態度がどうなるかというのは、私は鍵だと思ってますけど、まあ、今、とりあえずは、コロナ問題存在するところではないんで、さらには、アフガニスタンにおける、タリバン政権の結党といろいろ大きな問題が生じてますから、どのどこではないんですけど、まあ、全然アメリカも しっかりネスコのことを検討してもらいたいと思ってるんですが、まあ、その、時に私はこの条約はしっかり障害にならないように、この条約を条約としてしっかりですね、サービス貿易の条約には反しないで、むしろ文化に出せるよう、しっかり育てていくということにプラスになるんだということを、しっかり国際的にも説明できるように
してほしいと思っているんです。まあ、以上ちょっと大雑把な話でしたけども、基本的に今私がこの2005年条約について考えていることを申し上げました。以上です。松浦様、どうもありがとうございました。Emma, would you like to take the floor? はい。ありがとうございました、Dr. Matsura-san, for giving us such a comprehensive background on the 2005 Convention and enlightening all of us today. In fact, this 2005 Convention was born during your leadership at UNESCO, including another key culture convention, which is the 2003 Convention for the Safeguarding of Intangible Cultural Heritage. Thank you, Dr. Matsura. Now, I would like to open the floor for 15 minutes for any questions the audience may have for Dr. Matsura. We also welcome our audience to send your questions through the Q&A box. And now I ask to request my co-moderator, Hiroko-san, to moderate this Q&A session. Hiroko-san, please. Okay, thank you, Hema.まず松浦様、2005年条約の背景を分かりやすく教えていただきましてありがとうございました。この2005年条約は松浦様がユネスコを率いてくださいました1999年から2009年までの間に生まれたものでして、でまたもう一つの重要な文化に関わる条約である2003年条約、無形文化遺産の保護に関する条約、こちらも含まれています。ではこちらの方からこちら今から15分程度ですね、松浦様へのご質問の時間とさせていただきます。参加者の皆様におかれましては、画面の下のところに Q&A というボタンがあると思いますけれども、こちらの方からご質問をお寄せいただくことはできますでしょうか。あるいは、手を挙げていただく等々でご発言の方でも結構です。いかがでしょうか。ちょっと私からですね、今日は吉田玲子さんがご指摘だから質問させていただいて、先ほど申し上げたように創造都市ネットワークは今、担当はどういうふうになっている、この文化セクターの中でどういう担当になってますか。玲子さん、お願いできますか。ですね、今現在の文化局の、組織としては、私たち2005年条約は1980年 の、 ステータスオブディアーティストレコメンデーションも関わっております。で、ユネスコ創造都市ネットワークの方は今、文化局長のすぐ下にあるコミュニケーションコーディネーションをパートナーシップを扱っているところで、やっております。先ほど申し上げたようにぜひですね、両者は緊密な関係があるから両方むしろ吉田玲子さんご自身がね両方見るというのは大変だけど、その上の方が条約も見るし、むしろADG に行けば両方見てますけど、ADG まで行かないで、部長クラスで、両方見るようなこの体制を作っていただければと思いますね。ありがとうございます。テコさん、何かございますか。やはりその、ね、路地を回すその事務方の方の労力と、そしてから、ね、そちらの方の機能というのはどこの組織でも大変な、はい、ハードルとはではありますけれども、はい、一緒に頑張っていきたいというふうには考えております。ありがとうございます。ここで少し質問の方法入っているのを頂戴しておりますので、どうぞよろしいですか。松浦様、いい、はい、お願いいたします。まず一つ目ですけれども、日本でユネスコ創造都市ネットワークとこの2005年条約をリンクさせるための具体策は何でしょうか。どうやったら具体的にもう具体的な行動に移せるかどうか、具体の効果というのが見込めるかというところですね。創造都市ネットワークはですね、日本においてももう創造都市ネットワークのプログラムとして、この非常にこの日本国内で関心を持たれて、もうそれはそれで非常にもう動いているわけなんですね。でむしろこの
日本の建築家でいうと、まあ、日本も人口減少で、特に、地方の都市が残念ながら特に人口の減少が大きいし、それは同時に経済の停滞もですね起こしているので、地方の活性化という見地から文化というものがですね非常に注目を浴びているわけですね。その関連でこのユネスコの創造都市ネットワークに参加している旧都市は、やはり自分たちがそういう創造都市ネットワークの中で、例えば山形県の鶴岡市は非常に小さい都市なんですけど、非常に食文化に力を入れているんですね。食文化でそこに参加するしたということは、鶴岡市にとっても大変大きなメリットに、なっているわけです。それから浜松市について申し上げれば、浜松市はもちろん音楽で、もうかなり音楽都市として国際的な地位を確立してますけれども、もう3、4年前でしたかね、音楽で創造都市ネットワークに参加している主要な都市を招いて、大きな音楽祭も開く、それだけの、まあ、力を持っているところで、非常に大きなそのユネスコの音楽に対する、ね、ユネスコの創造都市ネットワークに参加したことによって、非常に浜松市としてメリットを感じ、ただ、これをその2005年10月にどう結びつけるかというのは、なかなかちょっと私も具体的な、もしゼロから作るんであればですね、私は条約の中に創造都市ネットワークを取り入れて、2005年条約の一つの柱にすることが できたし、あれはすべきだったと思いますけれども、これはもう全くの後事例で、今の段階ではそれは、できないんです。ですから、本来であれば、創造都市ネットワーク をですね、条約の中に入れれば、条約を批准することによって初めて創造都市ネットワークに参加できるということになるから、条約を批准するということに大きなメリットを感じ、さらには批准してないと参加できないから、地方都市が早く批准してくださいというキャンペーンをですね、やったと思うんですね。ところが、まあ、それがまあ別々にこう動いてますからね、なかなかそういうこの条約の中に取り込むということはできないんですけど、何かそうは言っても、この運用上ですね、運用上、そういう創造都市ネットワークのネットワークと運用上何かはこう結びつけるということができないかというふうに私はあくまでも一般なんですけど、だから具体的にどうするかちょっと専門家に検討してもらわないといけないと思います。松浦さん、ありがとうございます。ここでどなたか、玲子さんもよろしければご意見ございますか。今のところよろしいでしょうか。お願いいたします。ありがとうございます。クリエイティビシティのこのユネスコのプログラムと2005年条約のプログラムをユネスコの本部の中でどうにかくっつけていくっていうのは、今現在、これから将来は分からないですけども、今現在ちょっとなってない状態なので、日本の国内のレベルでは7つの市がもうネットワークに入っているっていうことなので、9つなので、その日本の創造都市に関わっている人たちがどうにか2005年条約に参加しようというこの温度をとって国内の世論を動かしていっていけられると、2005年条約に日本も入りやすいかなと思います、うん、ありがとうございます。やはりその連携して情報を共有することでどんなシナジーが生まれるかということ、それからどういうメリットがお互いに共有できるかというのは大事なところだなというふうに思いますね。ありがとうございます。松浦さんももう一つ質問よろしいでしょうか。はい、どうぞどうぞ。はい、2つ目ですけれども、このまた創造都市ネットワークにもつながりますけれども、ますます広がるこのクリエイティブシティに期待されることはどういうことですか。展望をお聞かせくださいという質問があります。はい、創造都市に参加するというのは全体で246と申し上げまして、7つ分野があるわけですけれども、先ほどの浜松の例を申し上げました。この音楽に関してですね、参加している全部ではありませんけれども、主要都市の音楽家を招いてですね、世界的な音楽祭を催しました。
それはもちろん浜松市という日本においてもですね、規模の大きいですね、都市であるからできたので、先ほど申し上げた食文化に関しては鶴岡市はもう本当に全面的に食文化を推進していくので、ちょっと小さい都市ですからそれだけの力がないんですけども、やはりそういうこの食文化にしろ、それからこのあと映画は山形市がありますけども、そういうそれぞれの分野での交流を進めていくという上で非常にプラスになるんですね。ですからこのそういう、新しい文化を作っていくのを、どういうふうに工夫してやっていくかということを、お互いに自分たちのやっていくことを紹介し合ってですね、でお互いにこの学ぶことができると、交流を進めることによってですね、それを学ぶことができるというパスが非常に私はあると思って、そういう、まあ、浜松のような大きな、その音楽祭やらなくても、まあ、常時ちょっとこうコンタクトすることにおいてもですね、プラスになる。それからさらにはこの若い人たち、学生たちをですね動員して、これはあの日本では姉妹都市というのがですねあって、いろんなところの、姉妹都市とですね交流をですね、小規模な中央自治体も進めてるんですね。ですから、まあ、そういうものを少し広げ、その今の創造都市ネットワークの今私が申し上げた外になるんですけども、まあ、創造都市ね、せっかく7分野で、9都市、さらにはこれからどんどん増えていくと思う。そういう都市の分野ごとの交流をね、深めていくと。これはまあユネスコの本来のそういう国際交流を深めていくという趣旨にもですね、まさに合っているわけなんですね。ただ私はそれともう繰り返して2005年条約とどういう今の段階でどう結びつけたらいいかというのはちょっと申し訳ないけど、具体的な趣旨はそのないんですけど、何らかの格好で結びつけることによって、まあ、2005年条約のですね、この重要性なりビジビリティを上げるということは、必要だということを申し上げているわけで、具体的にどうするかというのはちょっと私の今の段階では知恵が。ありがとうございます、松浦様。まさにそこにまあ、つながってくる質問を一つ頂戴しております。はいはい、というのも、はい、日本においてはこの文化的多様性の保護及び促進に関する条約という長いこのカルチャラルエクスプレッションズのダイバーシティという条約なんですけれども、一方日本においては文科省等々のその仮約のところにおいても文化多様性という条約という言葉になっているというところからの質問がございます。読み上げます。2010年に神戸大でお願いした基調講演で松浦様はお話しされたのが、2005年にそれらしい条約があると誤解されがちなのですが、こちらは文化全体ではなく文学や音楽、演劇、デザインなどカルチュラルエクスプレッション、つまり文化的多様性、文化的表現の多様性に関する条約でして、文化の多様性に関する条約ではありません。ですので、うん、文化多様性全般をカバーしているのは2001年の文化多様性に関する世界宣言のみです、うん、先ほどおっしゃってくださいました通りです、うん、しかし日本では文化多様性条約という言葉が一人で歩きしていきました。そのことのデメリットを具体的に感じられたことはありますでしょうかという質問を頂戴しております。いかがでしょうか。今の質問に対するですね、答えにはならないんですけども、この英語でですね、あるいはフランス語でもそのカルチュラルエクスプレッションというと、おそらくの、英語の表現としてはですね、お分かりになると思うんですが、日本語でですね、文化的表現というのは、なかなかこの通常使わない表現なんですね。これは残念ながらこの条約のもう一つのマイナスの点なんですね。文化的表現の多様性というその時の文化的表現というのは何を指しているんだということをですね、説明しないと普通の日本人の方はピンとこないんですね。ですから文化的表現、まあ、残念ながら原文がそのまさにそうなっているわけですから、それ以外の訳はありえないんですけどね、ありえないんですけども、で しかも中身として言えばですね、この先ほどの創造都市ネットワークのナラスもそうですし、先ほどの菅所長も言われて少しそれに達していくつかの分野を言われましたけど、まさにこの文化的表現というのは中身はまさに、非常にいいんですけども、
日本語として定着してないんですね。そこが私は条約のもう一つの難点だと正直言って思います。文化的表現ということで、普通の日本人の方に、これ何意味する、これは具体的に何意味するか、ご承知ですかと聞いたら、普通の日本人の人は答えられないんじゃないでしょうかね。ですから、これはその英語のカルチュラルエクスプレッションを無理して作った日本語なんですね。ですから、そこがもう一つの条約の私は難点だと思って、しかしながら、そんなこと言っても、もう始まらないんで、そういうことで、もう条約の英語名、フランス語名は定着してますから、日本語も文化的表現ということにですね、もうなって言えるものですからね。ただ、これは日本語の問題ですけど、あの文化の多様性もですね、日本語ではですね、文化的多様性と訳してるんですね。私は文化的多様性っていうのは、その敵は、それは中国でもので、日本語でもそういう趣旨で、文化的多様性というと、文化の多様性、ちょっとニュアンスが私は違うと思うんですね、正直申し上げ。ところが、文化の多様性宣言も、正式な訳は文化的多様性宣言、世界宣言なんです。文化的多様性になったんですね。ですから、この英語やフランス語、日本語にするっていうのは、この日本にある概念ならいいんですけど、そうじゃないとなかなかちょっとこの難しいんで、私も講演では文化の多様性宣言という、世界宣言ということにしてるんですけど、正式な訳は文化的多様性なんですね。文化的多様性というと、これもちょっとまた意味がですね、はっきりしないですから、くどいんですけど、やっぱりこの英語なりフランス語とこの日本語のが必ずしもぴったり合わないというところがもう一つの難点です。まあ、そんなこと言っても始まらないんで、もう現に条約ができてるわけですから、そういうカルチュラルエクスプレッションというものを対象にしているのは、ちょうどまさに創造的、創造都市のネットワークの7分野と一致して、まあ、むしろそれ以外の分野も入るんですけどね。ですから、まあ、それを踏まえてやっぱり、推進していかざるを得ないというのが現実ですね。ありがとうございます。最後にちょっとお時間の方が押してまいりましたので、もう一つ質問をしてもよろしいでしょうか。どうぞどうぞ。はい、ありがとうございます。では読み上げます。2005年条約の策定では、フランスをはじめとした EU のイニシアチブがあったと理解していますが、近年発行した日本と EU の SPA スラッシュ EPA、はい、などを通じて2005年条約の批准に向けて EU との連携が見られると日本国内へのアドボカシーにもなり得ると思いますが、いかがでしょうかという質問。これはまさに EU、最初はフランスとカナダの点で、カナダをフランスが引っ張り込んだのはご中心にケベック州というフランス語をですね、中心とするカナダの人の住所が作った州があるので、それを踏まえて、まあ、カナダが、まあですね、フランスに来たということですが、この条約を正式にですね、提案する段階で EU 提案になります。ですから、この2005年の後半はですね、EU 代表はイギリスだったんです。ですから、先ほど申し上げた、この EU 対このアメリカは実は、アメリカ対イギリスというのは、厳しい論戦を展開するという、ちょっと普通では想像できない形になったんですが、私はやっぱり2005年条約の一番の推進者はフランスですから、やはりこの EU というと、このヨーロピアンコミッションになるんですね。ヨーロピアン EU 委員会よりも、やっぱり本来の今日はいい方向に動いてますから、フランスと提携して2005年条約を推進するという形に持っていくのが制度だと思います。はい、ありがとうございます。貴重なご意見等々頂戴いたしました。じゃあ皆さんどうも、一つ頑張ってくださいどうも、はい、ありがとうございました。ありがとうございます。よろしいでしょうか。では一旦こちらの方で、はい、質問の方というのは、はい、じゃあこれで失礼しますので、よろしくお願いします。あとは岩本所長にお願いします。
Dr. Matsuda has to leave now, so Rekunoriku would like to wish thank you. Yeah, これから山本所長に2003年条約をやっていただきますから、私は失礼します。ありがとうございます。Dr. Matsura for this informative and inspiring presentation, providing insights on the 2005 convention. I hope this has provided a better understanding about the diversity of cultural expressions and the benefits of ratification. Once again, we would like to thank you for taking your time out of your busy schedule in attending this webinar. ありがとうございます。ありがとうございます。こちら松浦様がお話しくださいましたけれども、ユネスコの事務局長の時に誕生しましたこの2005年条約、そしてもう一つの大変重要な文化に関する条約である2003年の無形文化遺産 の, 保護に関する条約の文ですね、こちらについていろいろな包括的な背景、そしてその歴史等々を教えていただきまして感謝申し上げます。ちょっとお忙しい日程でしたので、このような形で のご登壇となりましたけれども感謝申し上げております。ありがとうございました。 So dear friends, now I have the pleasure in inviting my colleague Ms. Reiko Yoshida, Head of the Programs and Stakeholders Outreach UnitUnder the 2005 Convention Secretariat, joining us from UNESCO headquarters in Paris. She will be presenting the InfoKit Investing on Creativity. Reiko-san, the floor is yours. ありがとうございます。では次に参ります。パリのユネスコの本部より私たちの同僚であります2005年条約事務局プログラムステークホルダーアウトリーチユニット長の吉田玲子さんにご登壇いただきます。本日はインフォメーションキットと呼ばれておりますけれどもインベスティングインクリエイティビティという英語の題が元々になります。こちら今日本語では創造性への投資というふうに訳をつけております。こちらのインフォメーションキットのご紹介をいただきます。では玲子さんどうぞよろしくお願いいたします。はい、Thank you, Hema. ひるこさんありがとうございます。はじめまして、ユネスコ本部のDiversity of Cultural Expression 文化的表現多様性の事務局で務めております吉田玲子と申します。どうぞよろしくお願いいたします。ですね、今回は日本の皆様の神戸大学からの先生も今酒井先生の名前も拝見いたしましたが、先生の下でパリにいらした生徒さんたちと一緒にこの日本語訳をしたインフォキットを紹介させていただきます。よろしいでしょうか。はい、でパワーポイントを見ていただけると分かると思うんですけれども、このインフォキットは創造への投資という名のもと2005年条約、日本ユネスコの中では2005年条約っていうんですけれども、文化的表現の多様性の保護および促進に関する条約の紹介です。次、Next slide, please. で、この文化クリエイティブ産業というものですけれども、先ほどもうご紹介あった通り世界中で今ものすごい勢いで貿易にも貢献し、たくさんの収益を上げております。でいろんな、発展途上国、発展国ですかが注目している中では、やっぱりこのクリエイティブセクターというのは若い人たちに対して の雇用を生み出している。いろいろな、レポートを見ると、若い15歳から19歳の人々 の雇用率を見てみますと、どの分野よりも多く雇用していると言われております。で、ある国ではもうこの文化クリエイティブ産業は国の GDP の 10% まで占めることもあります。で、このような背景で今クリエイティブインダストリーがクリエイティブエコノミーというコンセプトに変わりつつ、いろいろな国がこのものを使って国の、すいません、日本語がもうぐちゃぐちゃになっております。国を持ち上げていこうと、使っております。で、2021年は国連の中で、
クリエイティブエコノミーイヤー、クリエイティブエコノミーの年となっております。でこの、この年にちなんでユネスコの方では2020年でコロナで大変な打撃を受けたクリエイティブセクターの人たちを考えて、アーティストや芸術、文化に関わっている皆様の社会的、経済的貢献を一生懸命世界に知らせて、でまた芸術の方たち、それからその産業を支えている人たちがどうか社会的保護、権利があるように、それも提唱しております。Next slide, please.でこの2005年条約というのはですね、国際条約であり、今現在151カ国が締結しております。で、先ほど松田事務局長からお話しあった通り、日本はまだこの条約には参加しておりません。で、このウェビナーを通じて参加者の皆さんが2005年条約への理解を深めて、もう1人でも2人でも3人でも5人でもいい周りの人たちに、あ、この2005年条約、ユネスコの条約っていうのはとっても大切なんだ、日本もぜひ批准した方がいいという声を上げていただけると、とっても力強く思います。 Next please。 でこのインフォキットはですね、日本語でも翻訳させたものがユネスコのウェブサイトに載ってあるので、ぜひ見ていただきたいと思うんですけれども、これから2005年条約の仕組みを素早く紹介させていただきます。 Next please。 Yeah, thank you。 でこの条約はですね、この条約がどのように国のレベルで実施されているのか、またどんな活動を国がするべきであるか、具体的に助言することを目的として、ユネスコの中では4つの目標を掲げました。で国際条約っていうのはいろんな国の集まった中での、妥協策っていうものなので、結局文章を読むと時々、一体何を意味しているのかってわからないことがあるんですよね。でそれを考慮しながら、ユネスコの方では事務局長としてどうにか分かりやすく、どういう活動をしていったらいいのかというのをいろいろな方たちに、発信しております。 Next slide please。 でまず目標の1としては、2005年条約は各国政府が多様な文化財やサービスを創造、生産、流通、利用、それなどを支援する政策を策定し、実施することを支援しております。で、先ほども松田事務局長がおっしゃったように、一番初め2005年条約が、採択されたとき、まだ自由貿易のへの懸念があり、これからどうなっていくんだろうというふうにいろいろと Next slide please。 いろいろなディベートがあったんですけども、この条約というのは今まで国がもう加盟している条約はそのまま残る、でもこれから将来を見てどのような貿易の、提携があるのか、これから先に、政府で文化産業を守っていくための国の対策を取ることが可能であるという、とっても将来を見据えた条約になっております。 Next slide please。 で将来を見据えたという条約の中では、やっぱり最近文化産業というのはとてもデジタル化してきている、コロナの中でとっても分かったと思うんですけども、芸術家の方たちが、その芸術を表現する場が急になくなって、みんなデジタルの方に、行かざるを得なかったと思うんですけども、その中でデジタル文化というのは新しい技術の導入によって、このコンテンツへのアクセスが可能になって、コストが削減で、いろいろな新しいクリエーションが出てきている。
だけれどもそれと同様に、大規模なプラットフォームができてきて、この市場の集中、アクセスの機会が減少するかもしれない。で、かとよって、発展国ではまだデジタルディバイド、そのテクノロジーにアクセスできないという問題があり、この問題はやっぱり将来的にはこの多様性、ダイバーシティの問題に、悪影響をするかもしれないから、皆さん、国の皆さん、市民の皆さん、どうにか、このデジタル の側面もきちっと把握して対処していった方がいいというのが2005年条約の、歌っているところです。Next slide, please. で、2番目の目標なんですけども、この2番目の目標というのは、Next slide, please.Thank you. So, 2005年条約の第2の目標、公平なアクセス、開放性、バランスを保護するための政策と措置を、作ると謳われております。で、これはですね、世界の中で貿易、カルチャルエクスチェンジをしていく中で、このダイバーシティ、多様性を求めるためには、やっぱり自国の文化産業がきちっとなっていないと、このエクスチェンジするものがないというところで、でこの第2の目標というのは、やっぱり途上国を中心として、途上国でこの国の各国の文化産業が、ちゃんと育っていくように、そのためにいろいろな政策、措置をしていくべきであるということになっています。Next, please. で、グローバルマーケットっていうふうに言われていますけれども、今の流れとしては、もちろん日本の文化産業というのは世界中でとても公表されておりますので、これは日本にとっては問題のない、今の現在では問題のないものですけれども、いろいろな発展途上国にとっては、やっぱりこのエクスチェンジができていない、貿易の輸出ができない、輸入ばっかりになってしまう。これはこのままではダイバーシティが狂ってしまうので、いろいろと対処していくということです。Next, please. で目標の3は、文化を国際開発協力プログラムだけではなく、国のナショナルプログラムにも入れて、文化というのはただ、お金を出すだけではなく、投資というふうにこのパラダイムシフトを起こすべきであると謳っております。Next, please. で2005年条約というのは、先ほどもひろこさんがおっしゃったように、can you go back one, please? 2005年条約というのは、持続可能な開発目標にとても活躍をし、活躍、とても役立っております。で、SDG と呼ばれてますけれども、SDG4。Quality Education, SDG5、男女共同参画に関するもの、SDG8, Decent Work。これはですね、アーティストの人たちがちゃんと生活をしていけるように、SDG10, Reduced Inequality, SDG16。これはですね、2005年条約の中では、やっぱり国の文化産業をこれからどういうふうに立てていくか、立ち直していくかというの中では、文化庁の問題ではなく、文化庁だったり、経済省だったり、いろいろな政府機関の人たちが関わるべきである、それから市民の人たちも、自分たちはどういう文化政策が必要である、そのダイアログを組むために、組むのが必要である。とっても大切であると2005年条約を立てます。で、そういうダイアログを求めたときに SDG16 にとっても貢献しております。SDG17 は、パートナーシップの重要性。誰も一人では何もできない。いろいろな形で国際協力をして進めていくべきであると謳っております。Next slide, please.で最後の目標としては、人権と基本的自由の促進。Next, please. で、
一つその中での一つのモニタリングエリアって言うんですけども、その中はジェンダー間の平等で、これはですね、なぜでジェンダー間の同僚が大切になってくるかというと、やっぱり多様性ダイバーシティを考える中では、女性のクリエーション、女性もカルチャーにアクセスできるようにと、今現在ではやっぱり数字を見てもすぐ分かるんですけども、女性の立場がまだちゃんと確立してない国がたくさんあると、からこのジェンダーイクオリティをきちっと見ていかないとダイバーシティは存在できない。 Next please。 で最後に芸術の自由、このアーティスティックフリーダムって言われてるんですけども、このアーティスティックフリーダムはヒューマンライツ、人権の問題である、人権と同じようにちゃんと確立されるべきであると。でアーティスティックフリーダムの中ではユネスコの解釈としては、これらのものが歌ってあります。 Next please。 で先ほどもおっしゃったように、ユネスコはこの2005年条約の事務局を担当しております。で事務局というのは2005年条約が 国レベルでどういうふうに実施されているかというのをモニターすることとともに、いろいろな活動を行っております。 Next slide please。 でその一つとして、文化多様性のための国際基金、 International Fund for Cultural Diversity と言われているんですけども、その基金を運営しております。でこれは加盟国、締約国の中からの、現金をもとに 毎年3月にコールが出て、いろいろな途上国の方々から、プロジェクトをいただき、その中から、選別して毎年、6から10のプロジェクトを支援しております。Next, please. で、人材育成プログラムもしております。人材育成というのは、新しい政策を作るための、方法を一緒に考えていこうじゃないか、こういう方法がうまくいってますという、キャパシティビルディングですね。それから、プロジェクトも、オペレーショナルプロジェクト。例えば今やってるのは、エチオピア、ユガンダなどで映画、産業を活発化させていきたいというリクエストがあって、そのためにはどのような政策措置を取っていけるのかという、その政策作りのお手伝いをしております。でいろいろなプロジェクト、今各国で、そうですね、30から40のプロジェクトを運営しております。 Next slide please。でもう一つ、ユネスコの事務局の中での大切な、責任としては情報共有です。で情報共有というのは加盟国、すみません、締約国の中で、4年に1回ユネスコにレポートを提出するという義務があるんですけども、その提出されたレポートをもとに、今いろんな国ではどのような政策を作って、どのように文化産業を支えていっているのかという、内容をこちらで分析して、レポートとして、国際レポートとして皆様に提供しております。そのか、ポリシーモニタリングプラットフォームというものなんですけれども、国によっては、いやこの例えば、映画産業を発達させたいんだけれども、一体どこで何をやったらいいのかわからないという、ステークホルダーの人たちがいるんですけども、政府の関係者たちも、でその人たちにこの新しい考えを与えるという、情報共有のもとで、この国ではこんなことをやってこういう成功率が出ていますという、この本当グッドプラクティス、シェアリングオブグッドプラクティスという、ためにポリシーモニタリングプラットフォームというのもやっております。Next slide, please. で、2005年条約運営していくために、ユネスコは事務局を担当してるんですけども、結局国際条約というのはユネスコの責任ではなく、批准した国の、
締約国のも実施のもとでなっていくものである。で、締約国の人たちというのは、だった政府だけではなく、いろいろなステークホルダーが関係していく。Next slide, please. で、ちょっとシステムとしては、締約国会議、Conference of Parties っていうんですけれども、これが2年に、毎年2年、2年に1回パリの本部で行われます。これは今加盟国、締約国151カ国があるんですけども、その国がの、代表たちが集まって、これからこうするべきである、将来の、ストラテジックダイレクションはこうであるべきだと、いろいろと、決議案を出して、その決議案をユネスコの事務局が実行していくというふうになっております。で、その隣に見える政府間委員会、インターガベメントコミティっていうんですけれども、それは毎年2月に行われて、これもパリで行われるんですけれども、これで、2年に1回行われる締約国会議というのは、大きなビジョン、これから の動くべきであるダイレクションを掲げているもので、この政府間委員会というのは、もっと毎年やっていかなきゃいけないものをこなしていく、そのための、決議案を出していただく、機関であります。で、あと、こっちの右に見えるのが、ユネスコ事務局、これが私たちです。で、最後に市民社会フォーラムっていうんですけども、締約国会議と同じタイミングで、2年に1回、シビルソサイティフォーラムというのを行っております。でこれは、国際条約というのは国と国の対話になりがちだけれども、文化産業を支えているのはやっぱり市民の皆様、芸術関係に携わっている皆様の元でなっているということで、その人たちの声をどんだけどうにか反映できるように、こういうフォーラムの場を持っております。 Next slide, please. で、最後になぜこの条約に参加するべきなのか、とっても難しい質問なんですけども、私もよく、事務局で働いていて、どうして日本はこの条約に参加するべきであるか、このメリットは何なんだってよく聞かれるんですけども、それはやっぱり国でいろいろと討論して、やっぱり日本はこの国際社会の中で文化的表現の多様性、文化産業の発達、そういう方針に関わっていきたいというこのコミットメント、ポリティカルコミットメントを示す場であると。で、政府にとってはいろいろなメリットもやっぱりある。アーティストの人たちも、この日本がこの条約に関わる、参加することによって、いろいろとコーポレーションプラットフォーム、この協力の場が広がっていく。民間セクターもそうです。で、市民社会でもこの条約に参加、日本が参加することによって、よりもっと素晴らしいダイバーシティにアクセスできるんじゃないか。そう思われております。で、これはやっぱり条約を批准するためには、私たちがどんなにこの条約を批准するべきであるっていうふうにユネスコの立場からやってもこう感覚が湧かないことがあるかもしれないので、やっぱりこの条約の内容をもっと日本の皆様に知ってもらって、で、この条約を批准したおかげでこういうメリットが私たち、あなたたち、いろんな人たちにも出てくるっていうのを、もっと理解を含めて、もっとディベートを高めていって、それで初めて政府が動くんではないかなと思っております。Next slide, please. で、最後にユネスコではいろいろなドーナーのコントリビューション、お金でプロジェクトをやらせていただいているんですけども、日本は2005年条約にはまだ加盟していないけれども、2005年条約の運営しているプロジェクトには参加していただいております。で、日本の信託基金のおかげで、
ユネスコはですね、インドネシア、ベトナム、タイの中で、映画産業 の、 あの促進をのプロジェクトをしております。あともう一つ、あの新しい2019年にできたプロジェクトとしては、アフリカからの女性の、若い女性の、映画制作者を日本に呼ぶ。これは、川瀬直美監督が提案していただいて、していただいてやってるプロジェクトなんですけども、その10名のアフリカからの若い、女性映画監督を、奈良に連れて行って、そこで2週間のレジデンシーをする。そこにそのことによって そのためによって、このアフリカの10名の女性監督はいろいろな得るものをあって、また日本 の、 あの受け側としても、このエクスチェンジオブカルチャルエクスペリエンスという中で、また新しいクリエイティビティが生まれていくんじゃないかと期待されしております。で、ちょっと短く、なんかぐちゃぐちゃになったかもしれないですけれども、これであの私の紹介は終わらせていただきます。もし何か質問などございましたら、受けますので、どうぞ。ありがとうございました。I'm done. ありがとうございます。Hema, would you like to take the floor? Yes. Thank you, arigato, Reiko-san, for this very interesting and very informative info kit, which is very graphically and very colorful and diverse. And I hope the audience learned a lot. Now, dear colleagues, friends, and audience, last but not least, our final speaker for today's webinar is Mr. Wataru Iwamoto. Mr. Iwamoto is the Director General of UNESCO Category 2 Center, known as the International Research Center for Intangible Cultural Heritage in the Asia-Pacific region, which is based in Osaka. Mr. Iwamoto's presentation is on intangible cultural heritage and cultural diversity. Iwamoto-san, the floor is yours. Yeah, thank you very much, Hema, and good afternoon, dear friends.少しだけ、じゃあ、ちょっと日本語でもよろしいでしょうか。はい、どうぞ。はい、ご紹介申し上げます。では少しずつ先 の、 ちょっと巻き戻しになりますけれども、吉田玲子さん の、 プレゼンテーションに関しまして、ヘマの方から、ごめんなさい、ヒマルシュリ・グルング文化担当官の方からですね、コメントございました。大変興味深い資料ですね、インフォメーションキット、クリエイティブ、インベスティング・イン・クリエイティビティ、日本語での創造への投資っていうものの紹介に対しての、まあ、ありがとうございましたという感謝ですね。非常に情報 の、 量の多いインフォメーションキットになっておりますので、皆様ぜひお目通しいただければと思います。またこちらの方に関しましても、後ほどご案内というのを私の方からもさせていただきます。で次に移りますけれども、最後になりますが、ご登場いただきますのは岩本渡様になります。岩本様は大阪にございますユネスコカテゴリー中センターの独立行政法人国立文化財機構アジア太平洋無形文化遺産研究センター IRCI と呼ばれています。こちらの所長でいらっしゃいます。本日の岩本様のご発表は無形文化遺産と文化の多様性です。こちらでご紹介をいただきます。では恐れ入ります、岩本様よろしくお願いいたします。今画面あ、どうもありがとうございます。はい、早速ですが、スライドを使いながらちょっとお話をさせていただきます。ただいまご紹介いただきました岩本でございます。私自身は2001年から2009年までユネスコの本部に働いておりました。ちょうど先ほどの松浦さんが事務局長の頃、また吉田玲子さんともほぼ時期は重なっております。今はご紹介ありましたようにアジア太平洋無形文化遺産研究センターという、これは日本政府とユネスコが協定を結んで、それに基づいて、できている機関ですけども、そこの所長をやっております。今日は無形文化遺産と文化多様性という大げさな題名を掲げました。また先ほど松浦さんが期待されたような
無形文化遺産条約についての詳細なコメンタールをするつもりはないし、なかなか自分でもできないと思いますので、無形文化遺産という話から文化多様性ということについて考えていきたいと思っております。これはクロード・レヴィ・ストロース先生、まあ、先生というのは、まあ、ここは私の先生なもんで掲げるんですが、人種と歴史というユネスコから出版した戦後すぐの本に、人類の生活は確一的な単元的体制下で発展するんでなく、さまざまな社会や文明の驚くほどの多様性を持って発展すると、まあ、それでディベルシティ・キルチュレルという文化多様性というものがいかに重要かということをこれから解き起こすということで、これをちょっと頭の中に置いといていただければと思うわけです。その多様性、もちろん文化的表現の多様性とか文化多様性とかちょっと機微な問題ありますけれども、そこをアバウト多様性ということをこれから中心に話してまいります。ところで私は2001年から2009年までユネスコにいたと申しました。その間に私が遭遇したといいますか、経験あるいは聞いたことのある条約をいくつか並べたんですが、実はちょっと一つ忘れてまして、2001年の11月2日には、先ほど松浦さんがおっしゃった、水中文化遺産保護条約、例えば海に沈んだ船 などを、まあ、守っていくような条約ですね。それが2001年の11月2日に採択され、これももう発効しています。ただ日本は批准していません。で、まあ、私が、まあ、一番バリバリ活躍してた頃にできたのはこの3つの条約であります。それが今自分が関わっているのでは無形文化遺産条約というものですけれども、これは今現在180カ国が批准しております。日本は実はその中で3番目に批准したという一番早い方のグループでした。で、先ほどの松浦元事務局長のお話にもございましたように、日本は文化財保護法という法律がございます。この中ですでに無形文化財、無形民族文化財、指定保存技術という、まさに無形文化遺産に該当するものを、国あるいは地方公共団体が指定するという仕組みを持っておりました。まあ、そういった経験も生かし、また無形文化遺産条約の、作成についても積極的に貢献をしてきたということがございまして、そういったことから非常に早い条約で、早く基準したということでございます。で、これはもう法律の専門家には社会説法ですが、採択っていうのはユネスコ総会ではいって多数決でみんなが手を挙げて採択されることを言います。ただ採択されただけでは効き目は出ません。効き目を持たすためには多くの場合30カ国が批准した日のおよそ1ヶ月後から発効するということになります。ですから、このように大体それには、まあ、2年半ぐらいの月日がかかるわけです。で、私がユネスコの部長時代に担当したのはこの真ん中にある反ドーピング条約というものです。これは、まあ、先日お亡くなりになった IOC のジャック・ロゲ、会長が、まあ、松浦元事務局長と非常に親しくしてらして、まあ、IOC っていうのは結局政府機関ではございません。従いまして国を縛るような条約というのはできない。で、ユネスコの方で何とかこういうのはできないだろうかというのはご相談があったようでございます。で、ユネスコの方が、まあ、反ドーピング条約ということで私が担当になって、当時これも国の機関ではないですけども、ワールドアンタイドーピングエージェンシー WADA というもの、これのプレゼントが、ジャック・パウンズという、今 IOC の委員もやっておりますが、まあ、彼なんかと一緒になって作ったのはこの反ドーピング条約というもので、2005年の10月19日に採択され、発効は2007年2月1日です。これは確か180カ国よりもずっと多い数の国が批准しているものであります。日本はよく覚えてませんが十何番目か、確かこの2005年の年内には批准書を持ってきたのを覚えております。で、なぜこんなに批准している国が多いかというと、これから先はちょっと条約の変なベンチマークみたいな機能があるんですね。そのロゲ会長がこの
アンチドーピングということに非常に情熱を燃やされました。ユネスコの反ドーピング条約を批准していないような国は世界的なスポーツ大会を開いてはならないということをおっしゃったわけです。そうするとこの条約を批准してるかしてないかということで自分のところで世界的なスポーツ大会が開けるか開けないかということにつながってしまう、こういうある意味ベンチマークみたいな、条約の中身とは関係ないんですけども、そういう怖さがあるということはちょっと頭の片隅に置いておいていただきたいと思います。で、実はなぜ反ドーピング条約のことをこんだけ詳しく言ってるかと言いますと、2005年の10月19日にユネスコ総会でこれが採択されまして、その日、その夜はもう、部下と一緒に万歳万歳ってやってたんですが、かわいそうにその時はもう文化多様性条約の、採択を明日に控えた文化局の人たちは、まあ非常に白票を踏む思いだったんだと思いますけれども、翌日見事に採択されました。先ほどお話があったように151の国が批准しているということですけれども、再三出ているように日本は批准はしておりません。で、先ほどのベンチマークといったこととちょっと関係あるんですが、この間ある人とお話ししてましたら、フランスと映画の共同制作をしようとしたら、フランスの方から日本は文化多様性条約を批准しているかということを聞かれて、いやしてないんだと言ったら、それで話が不利な方向に行っちゃったというようなことがあります。これはその文化多様性条約の効果という意味ではないんですけれども、そういうベンチマークのように使われちゃうと不利ですよということが一つあると思います。それとこれも先ほど吉田さんのお話にもありましたけれども、条約っていうのは一遍できちゃいますと、もう条約の中身に関することはユネスコの総会ではあまりやりません。あの条約の中身の運用であるとか、条約の中身をどう変えていくというのは、まず締約国会議というところでお話しいたします。もちろん批准していなくても締約国会議にはオブザーバーという形で参加はできるんですけれども、ボート、表決の権利はありません。従いまして蚊帳の外ということになるわけです。ですから151の国が、文化多様性条約の運用について話をしていく、これからの世界の、デジタルコンテンツの動向に応じてどのように、この条約を運用していこうかという議論には外から聞いているだけということになってしまう、こういったディスアドバンテージもあるということはちょっと考えておく必要があると思います。で、ちょっとお話変わりますけど、先ほどお話が出ました SDGs。SDGs っていうのは、まあ、いろんな目標を定めて各国頑張らなくちゃいけないということで、一見すると多様な、国々の在り方を考えてないじゃないかみたいに言う人もいないわけじゃないんですけど、そんなことはございませんね。これは目標に入る前の前文であります。宣言のところに文化っていうのがありまして、文化間の理解であるとか寛容、相互尊重、うんぬんとあって、我々は世界の自然と文化の多様性を認め、すべての文化文明は、持続可能な開発に貢献する、また重要な成功への鍵であると認識していると言っておるわけであります。それから明示的に言ってるのは教育に関する目標4の 4.7 のところで、文化多様性に関する教育っていうものを通じて質の高い教育を図っていくんだということを言っているわけであります。それでまたお話は無形文化遺産になるわけですけども、文化多様性というものと無形文化遺産というもの、これどう考えるかということですが、まず無形文化遺産ってどういうことかといいますと、例えば交渉による伝統及び表現、この写真はフィリピンのハドハドという民謡を歌っているところであります。まあ、農耕の際の歌であります。それから芸能としてベトナムのカーチューという伝統的な歌、それから社会的な慣習としてブータンの仮面舞踊、それから中国のハリチューですね、それからインドネシアのバティック、こういった世界遺産のような建物のように目に見えるものではない、その技とか芸能であるとか知識、慣習、
そういったものを無形文化遺産、だから形がないと書いておりますけども、英語ではインタンジブルと申しております。では日本では、まあ、こういったものを見れば、あ、そうか、よく聞くなということで、まあ、日本食などはマスコミを賑わせたことでもよく知られておるわけであります。で、ここの上にあります、お能ですとか、歌舞伎であるとか、文楽であるとかというのは、無形文化遺産の代表リストの中に、早くから載っているものであります。先ほど来代表リストと言ってますが、その代表一覧表に記載されたものがこういったものであります。日本では現在22件、世界では492件あるわけでございます。最近の傾向といたしまして、一つの物件、一つの要素だけじゃなくて、それにまつわるいろいろな類似したもの、ただもちろん多様性があるわけですけども、それを山鉾屋台という形でまとめたり、来訪神という形で、まとめたりして、認められるものがあるわけであります。ただこの無形文化遺産条約ができるときに、この無形文化遺産というものをどういうふうに認識するかということについて非常な議論がありました。それは、ここで書いてありますが、無形文化遺産の定義ですけども、無形文化遺産は世代から世代へと伝承され、社会集団が自己の環境、自然との相互作用、云々に絶えず再現し、再現しというのは、英語では recreate しと言っております、文化の多様性及び人類の創造性に対する尊重を助長するものであると。それで、ここでの主役っていうのは社会とか集団なんですね。有形の文化遺産っていうのが普遍的な価値、アウトスタンディングユニバーサルバリューというものが基準になって、世界一、世界で最古のとかそういったことに対して、ここでの主役はあくまで社会および集団ですから、彼らによってはそのものが変わっていくということもあるわけです。そういった意味で、世界遺産でいうオーセンティシティという、その真実性といったものは必ずしも求められていない。じゃあそういったものをユネスコが代表リストに入れる、入れないということがどんだけ意味があるのかということをめぐって大きな議論があります。そんな代表リストなんかナンセンスだと、それぞれの、社会が守っていけばいいじゃないかということに対して、いやそれができないからこそ、ユネスコのようなところでそれを認めてエンカレッジしていくんだということを言ったわけであります。ですから代表リスト代表リストと言ってますが、別にこれに乗っかった万歳万歳というのが趣旨なわけではなくて、これに乗っかったということは他の国にも似たような、あるいは違う意味の無形文化遺産があるということが、まあ、ここで考えられなくてはいけないわけです。ちなみにこの条約の下部規定である倫理原則という中では、非常にその意味で、国と国の間のミューチュアルリスペクト、お互いの尊敬ということを非常に尊重して強調しております点を付け加えます。でお話は変わりまして、先ほど松浦さんのお話もございました、文化多様性に関する宣言というのは2001年の11月にできました。まあ詳しい内容はネット等にも載っておりますからご覧いただけばいいんですが、これはあくまで宣言でございます。宣言でございますから法的な拘束力はありません。ある意味精神的なものでございます。当然のことなら精神的な文書であっても、グローバリゼーションの進展に応じて文化的諸活動への 国家対応が劣化しているんじゃないかというような背景があったわけでございます。また第7条第9条あたりは文化多様性と創造性というようなことを言っておるわけである。で、大変申し訳ないんですが、この文化多様性条約が2005年にできる前、文化庁の中に文化審議会というのがありますけれども、この条約にどう臨むかということで、文化多様性に関する作業部会というのが、報告を2004年の9月、つまり2005年の1年前にこういったことを出しました。それで文化多様性についての考え方というものを
背景として、まあ、グローバリゼーションあるいは経済と文化の関係の深まりということも挙げております。さらには文化多様性を保護を促進するためのワークインの取り組みということで、例えばメディア芸術とコンテンツの創造保護及び活用の推進、アジア諸国との協力、人材育成、共同政策といったことも言っております。で、文化多様性の保護促進のための国際的な体制の構築ということで、特に自国文化を保護するため各国は一定の措置を講ずる権利を有するということで、各国は一定の措置を講じる権利を有するんですけども、基本的にクォーター制等の規制措置を安易に認めるんじゃなくて、補助金等を活用した環境整備が適当であるというような結論になっております。で、一方、これはもう批准されてからですけれども、経済産業研究所という経済産業省の独立行政法人がございます。この研究所のホームページなどを見てますと、ディスカッションペーパーとして、こういったもの、例えば人事さんと田中さんの、論文などは、まあ、文化多様性条約というのは、コンテンツの国際的展開等にむしろ正当性を与えるものだと言っております。また高橋さんの WTO 条約における文化多様性概念という中では、その文化多様性条約について文化多様性を促進する積極的な意味があると言っております。経済産業研究所の方では、これらの論文は必ずしも経済産業研究所の見解を意味するものではないと、もちろん注釈はしておりますけれども、こういった考え方が多ございます。それで長くなりましたけれども、これは一方、文化経済戦略という、まあ、最近の政府の文書は戦略が好きなようでいろいろなところに出てきますけれども、それは2年前に文化庁が作りました文化経済戦略というものであります。文化庁も経済における文化あるいは国際社会における文化ということで、文化というものは国のプレゼンスを高める、あるいは産業競争力を決定づける上で非常に重要だということを言っておるわけで、文化芸術資源をよりどころとした新産業イノベーションの創出、こういったことが極めて重要だということを言っておるわけで、ここに、バリューチェーンということで、国をはじめとした多様なステークホルダーが文化芸術を通じて、経済に貢献していくというようなことも書いているわけであります。この意味で、ある意味今ほど文化多様性条約の批准というのが本当に自覚的に重要に考えられる時期はないんじゃないかと思うわけでございます。そういう意味で、いろいろなステークホルダーの方々がさらに努力していくということを期待しまして、私のお話といたします。どうもご清聴ありがとうございました。岩本様、どうもありがとうございます。グルングさん、どうぞよろしくお願いいたします。Hema, would you please take the floor? Yes, after the screen is out, Yomoto-san. Sorry. Hi. Good. Arigato gozaimasu, Yomoto-san. Thank you very much for your presentation, which reflected on the intangible cultural heritage, which is also known as the living heritage and cultural diversity.I hope the audience grasp the key concepts and domains of these two key culture conventions, the 2003 Convention on the Safeguarding of the Intangible Cultural Heritage, also Living Heritage, and the 2005 Convention on the Protection and Promotion of the Diversity of Cultural Expressions.失礼いたしました。岩本様、2003年の無形文化遺産の保護に関する条約と2005年文化的表現の多様性の保護及び促進に関する条約、この2つの重要な条約の明確な定義等々を比較していただきまして、またスポーツにおけるそのドーピングの防止における国際規約反ドーピング条約についても詳細にお話しいただきまして誠にありがとうございます。これら の文化に関わる条約の重要なコンセプトとカバーをする領域、これを理解していただけたのではないかと思います。ありがとうございます。
Hi. So now, as we come to the closure of this webinar, I would like to extend our appreciation to our audience for joining us today, and our sincere thanks to all our expert speakers. We hope that you enjoy the webinar and find it interesting and useful. Now, I would like to give the floor to my co-moderator, Ms. Hiroko Tsuboi-Friedman, to wrap up this webinar with few closing remarks. Thank you very much. Arigato gozaimashita. ありがとうございます、ヘマ。Okay. この度のウェビナーを終えるにあたりまして、本日ご参加いただきました参加者の皆様に心より感謝申し上げますとともに、ご登壇いただきましたスピーカーの皆様にも御礼申し上げます。本日のウェビナーを楽しんでいただき、また条約に興味を持っていただき、今後のご活動の参考にしていただければ幸いに存じます。ではこれから共同モデレーターの坪井宏子、私の方に閉会の挨拶とクロージングの方に移らせていただきます。ありがとうございました。それではですね、ちょっとお時間せっかくですので、このような機会というのもめったにございませんので、よろしければパリのユネスコ本部の方の吉田玲子さんの方にも何か質問のある方いらっしゃればおっしゃっていただけますでしょうか。一つぐらいだったら取れるかなというふうに思ったのですけれども、いかがでしょう。それともよろしければまたぜひ質問等々を頂戴いたしたいと存じますので、またの機会にもいただければとは思います。いかがでしょう。すいません、なんか岩本宛てに何か質問が来てるようなんですけど。ありがとうございます。日本もぜひ条約を批准するで、実際何を妨げているのでしょうかということなんですけども、普通条約が批准できない場合には、日本の法律と矛盾しているとか、それを批准することが当たり前のことですけど、日本の国益に著しく反する場合があるわけですけども、もちろん日本の国益に著しく反することはない。WTO と両立するしないという議論は昔ありましたけど、条約の中に先ほど松浦さんもおっしゃったように、他の条約によって生ずる権利義務に影響を与えるものでないということから、そういった齟齬は生じていないと思います。ですから一つは、もちろん外務省というのは非常にお忙しい役所であります。またこれは日本の明治以降の歴史を考えてみれば、我々の先祖というのは不平等条約というものでいかに苦しんできたかということを考えれば、条約の批准ということを考えるのに、時間をかけてしまうのは当たり前かもしれません。ただそうは言っても、今これだけ経済産業省も文部科学省も新しい文化産業の育成ということに力を入れている。また今回のコロナの中で我々が感じたのも、デジタルコンテンツ、デジタル産業を通じた文化の育成といったことがいかに重要かということが分かってきたわけですから、あとはそれこそみんなの総意で、国会で批准されることを願っていくということで、具体的な推しをしていく必要があるのではないかと思っております。以上です。岩本様、どうもありがとうございます。あともう一つでは、せっかくですのでいただきたいと思います。質問は今、ちょっと待ってくださいね。今一つ頂戴しているものが、2005年条約はユネスコの文化関連条約における最終形態のようなものとして位置づけられているのでしょうかという質問が頂戴しております。いかがでしょうか。よろしければ吉田さん、あるいは岩本さんの方でご見解伺えますでしょうか。じゃあ私の方で一言だけ。ありがとうございます。そうですね、2005年条約は今現在文化局、ユネスコの中の文化局の、中で作成した、文化に関しての条約の最終版となっております。でユネスコの中では今、一番古いので54年に採択された、ヘリテージ、プロテクション・オブ・ヘリテージ・イン・イン・タイム・オブ・コンフリート。今、アフガニスタンもなってきていますけれども、コンフリートの時にヘリテージが壊されないように、
それが一番初めに採択された条約で、70年に採択されたのが、Prevention of Illicit Trafficking、シリアの関係で、ISIS が入った時にかなり遺産が文化遺産が、売買されて、それがテロリズムの方に入っていくということで、とっても問題になった件なんですけども、それを妨げるための文化、条約というのが1970年に作られました。1972年に、世界遺産条約が作られ、2001年に、水中遺産条約が作られ、2003年に無形遺産条約で、最終的に2005年条約、この一番新しく一番、将来に向かった文化条約、今の現在ではそれが最終的になっております。この6つ の, 条約、6つの条約で、まあ、ほとんどほぼの、文化を、相対的に見ていると今現在考えております、考えられております。吉田玲子さん、どうもありがとうございます。岩本様も大事な質問のに対するご回答どうもありがとうございます。はい、ではお時間も参りましたので、以上で本日は終わりとさせていただきたいと思います。皆様、本日は本当に大変お忙しい中、多数お集まりいただきまして誠にありがとうございました。国際連合教育科学文化機関ユネスコの文化的表現の多様性の保護及び促進に関する条約について皆様のご理解を深められる機会となりましたら一度嬉しく存じます。日本ではまだなかなかこの今の議論でも出てまいりましたけれども、なかなかその社会的なその議論というものが醸成されない、まだ進んでいない状況ではありましたけれども、やはり感じますのは、その条約というものは国と国の約束ごとにはとどまらない、本当にあらゆる人たち の, その生活、それから営みにも直結するものだなというふうに改めて感じるところであります。で、この条約というのが文化的表現の多様性、それから文化自体の多様性っていうものの尊重というもののみならず、例えばその表現の自由、芸術の自由という話もありましたけれども、大きなその文化圏の話ですね、その文化圏の議論だとか、資源としてのその文化の発展だとか活用、すなわち例えば観光であったり地方創生、それから日本が目指しているその共生社会の実現、それから文化芸術立国やクールジャパン戦略等々というような、その国あるいは地方、そして個々人のところのさまざまなこのレベルでも資する可能性というものを秘めているというふうに感じられます。ですので、ぜひ今回 の, そのウェビナーを機にですね、文化をめぐる国際的な枠組みや取り組みについて今一度考える機会となりましたら幸いに思います。この後ですね、また皆様におかれまして事後アンケートの方を記入していただければ大変嬉しいございます。で、こちらの方 の, ウェビナーだとか、またこの条約について何か質問などございましたら、どうぞ私宛て、坪井宛てでも結構ですので、どうぞご連絡ください。今回はまたその日本側の運営の準備にはカルチャーオール日本というキャンという事務局の方も協力していただきましたので、こちらの方から連絡が送付された場合にはそちらの方から連絡をいただいても結構でございます。またウェビナーのご登録ですね、今回2つありました。ユネスコの本部の方 の, ページから、そしてキャン、ごめんなさい失礼いたしました、メールの方ですね、キャン、あるいはユネスコから の, メール等々で差し上げている中で の, 登録というものが2つございましたけれども、今からでももしもご登録いただけましたら、アンケート、それからこの今後のご案内も送らせていただきます。本日は本当にお忙しい中ご参加いただきまして本当にありがとうございました。で、やはり一番気になるのはコロナの感染症の状況、それから残暑も厳しいところがありますけれども、天候不順がずっと続いております。世界中に皆様いろんなところから本日アクセスいただきましてありがたいことですけれども、どうぞくれぐれもお気をつけてお過ごしください。ありがとうございました。ではごきげんよう、失礼いたします。 Thank you very much. Thank you. Bye-bye.